こんにちは、筋トレ科学の亮です。今回はこんなプロフィールの私がナチュラルが絶対にやってはいけない減量方法を5つ紹介していきます。減量しながらなるべく筋肉の維持向上を目指してもうまくいかないということはありますよね。体脂肪を落としながら筋力筋量を増やすことは難しいと思っている人も非常に多いでしょう。しかし間違ったダイエット方法を避けることができれば、薬物を使用しないナチュラルであっても筋肉をつけながら減量することができるとこちらの研究で示されています。しかしこのことを知らずにストンをしている人も多いです。そこで今回は研究論文などをもとに筋力や筋量を向上させながら減量する上でやってはいけないことを5つ解説していきます。この動画を見ると筋肉を増やしながら減量する方法がわかります。そして今まで思うように減量が進まなかった人もこの動画をきっかけに改善できると思いますので、最後までぜひ見ていってください。それではまずはじめにやってはいけない減量法1つ目として、積極的に体重を減らすことをやってはいけないという話をします。筋肉をつけながら体脂肪を減らす方法に関して人々が犯す最大の間違いは、減量に対して積極的になりすぎることです。薬物を使用しないナチュラルが体脂肪を落としながら筋肉を増やすためには十分なエネルギーを取りながら減量する必要があります。そして十分なエネルギーを取りながら減量することは、減量期間を長めに設定し体重を減らすペースをゆっくりにすることによってのみ達成することができます。この事実はランダム化比較試験と呼ばれる信頼性が高い研究で証明されています。実際こちらの研究にもある通り、60日間で体重の 5.5% を落としたゆっくりとした減量のグループは、減量しながら筋肉を約 2% 増やすことに成功しました。それに対して40日間という短期間で体重の 5.5% を落とした早い減量グループは、体重の 0.2% 分の筋肉を減量中に減らしてしまいました。このようにゆっくり減量した場合は、体脂肪を減らしながら同時に筋肉量を増やすことができる可能性が示されています。ちなみに筋肉をつけながら体脂肪を減らすためにどれだけゆっくり減量を進めればいいのかというと、先ほど紹介した研究の結論では、1週間あたり体重の 0.7% ずつ減らしていくことが、筋肉を増やしながら体脂肪を減らすためには最善であると結論付けられています。なるべく筋肉を増やしながら減量する場合は、1週間あたり体重の 0.7% ずつ減らしていくことを目標にするといいでしょう。やってはいけない減量法2つ目は、ダイエットブレイクを取らないことです。ダイエットブレイクと聞いて何それって初めて聞いた方もいると思いますが、アメリカなどフィットネス大国では当たり前のように行われている方法です。実際こちらの研究にもある通り、ダイエットブレイクは体脂肪の減少と筋肉の増加を両立させるためには非常に効果的な手段です。ダイエットブレイクとは具体的に何かというと、減量を2週間行い、次の1週間はダイエットブレイク、つまり減量の休憩期間として体重が増えも減りもしないメンテナンスカロリーで生活する。そしてこの1週間のダイエットブレイクが終わったら、次の2週間は減量を行うというように、減量とダイエットブレイクを交互に行うことです。実際このダイエットブレイクには効果が認められていて、先ほども紹介した研究にもある通り、ダイエットブレイクを行ったグループはダイエットブレイクを行わなかったグループに比べて筋肉を失うことなく 50% も多く体脂肪を落とすことができました。さらにダイエットブレイクを行うことで代謝の低下が大幅に少なくなることが分かりました。これはどういうことかというと、通常の減量ではダイエットを続ければ続けるほど徐々に代謝が落ちるので体重がなかなか落ちなくなります。しかしダイエットブレイクを取り入れることで代謝が落ちにくくなり、体脂肪が落ちやすくなることが分かりました。このように周期的に摂取カロリーを変えるダイエットブレイクを取り入れることで、減量が楽に、そして効率よく進められる可能性があります。研究でも使用されていた具体的なダイエットブレイクの方法としては、2週間の減量、その後2週間のダイエットブレイクを挟み、また減量再開というように2週間ごとに切り替える方法です。今回紹介した研究ではこれを4ヶ月間続け、ダイエットブレイクの効果を得られていました。なのでこの方法で体脂肪を減らしながら筋肉量を増やすことができる可能性があります。しかしこのダイエットブレイクの唯一の大きな欠点は、減量期間が長くなってしまうことです。減量期間を4ヶ月から半年以上確保しているような方は、2週間おきに減量期とダイエットブレイクを切り替えることをお勧めします。しかし2から3ヶ月で減量を短期間で完結させたいという方は、研究通りの方法では減量が間に合いません。ダイエットブレイクは入れないよりも入れた方が筋肉を増やしながら体脂肪を減らすことができるので、代わりに4週間のダイエットの後に1週間のダイエットブレイクを実施するなど、ダイエットブレイクの頻度を減らして行うといいでしょう。やってはいけない減量法3つ目は、減量開始直後から多くのことを行うことです。筋肉は落ちていいから早く体脂肪を減らしたい、そんな方はダイエットを開始してすぐ摂取カロリーを大幅に減らし、同時に有酸素運動を行うなど多くのアプローチを行っても大丈夫です。
しかし、なるべく筋肉を維持、もしくは筋肉を増やしながら体脂肪を減らしたい場合は、ダイエット開始直後から全力でダイエットを行わないことをお勧めします。筋肉量を増やしながら減量する方法としては、冒頭でも解説したこちらの研究にもある通り、1週間で 0.7% ずつ体重を減らすことで、薬物を使用しないナチュラルでも筋肉を増やしながら体脂肪を減らすことができます。1週間で体重の 0.7% というと、体重70キロの人であれば1週間に約 0.5 キロずつ体重を減らしていくペースです。このように通常はゆっくりダイエットを行わないと体脂肪と一緒に筋肉も落ちてしまうんですね。なので、ゆっくり体重を落としていくためにも、例えばダイエットの初期はメンテナンスカロリーマイナス500キロ程度のわずかなカロリー不足から始める必要があります。また有酸素運動を行うのであれば、週に1回20分程度の最小限の有酸素運動から始めるといいでしょう。そして減量を開始して数週間経つと、あなたの体重と体脂肪の減少は停滞し始めます。なので、必要に応じてそこから摂取カロリーを減らしたり有酸素運動を増やしたりすることで減量がうまくいきます。筋肉を落とさない、または筋肉を増やしながら減量したい場合は、減量開始直後から多くのことを行わずにゆっくり減量することを意識していきましょう。次に、やってはいけない減量法4つ目として、リフィードを取り入れない減量では停滞期を抜け出せないという話をします。減量、ダイエットを続けていくと誰もが経験するであろう停滞期、この停滞期は減量開始から2から4週間で代謝が低下し始め、体脂肪が落ちにくくなる現象です。そしてこの停滞期を打破するためのテクニックとして、リフィードが存在します。リフィードとは、減量中のあるタイミングで大量の炭水化物を摂取して低下した代謝を回復させるためのテクニックです。実際、こちらの研究によると、減量中にリフィードを取り入れることで、レプチンと呼ばれる脂肪燃焼を促すホルモンの量が増え、交感神経が活性化され、低下した代謝が平均 7% 回復することが分かりました。また、こちらの研究にもある通り、リフィードを取り入れると、食欲を抑える作用を持つレプチンが分泌され、空腹感による精神的ストレス自体も減らすことができると分かっています。つまり、リフィードを行うことで、あの耐え難い空腹感を抑え込むことができるのです。減量中に襲いかかる空腹感により、趣味や仕事に対する集中力が低下したり、自分の意思に反してやけ食いしてしまったりと、空腹感は減量を断念してしまう原因になってしまいます。だからこそ、リフィードで大量の炭水化物を摂ることができれば、代謝の回復や精神的ストレスの軽減が見込めます。しかし、どれだけ減量にリフィードが有効だとしても、正しくリフィードを行わなければ、リフィードデイがただの体脂肪を蓄積するだけの日になってしまうので、減量を成功するためにも科学的に有効性が示されているリフィードの方法を一緒に理解していきましょう。まず、リフィードを始めるタイミングとしては、体脂肪率が 10-15% というある程度絞れた段階に入り、なおかつ停滞期に入ったら取り入れた方がいいと言われています。もし体脂肪率が 15% 以上の状態でリフィードを入れてしまうと、こちらの研究など複数の研究にもある通り、レプチンと呼ばれる食欲抑制と代謝回復作用を持つホルモンの分泌量がほとんど増えず、リフィードのメリットを得られにくいと報告されています。もちろん、体脂肪率が 15% 以上のタイミングでリフィードを行う場合でも、精神的なストレス軽減にはメリットがあります。なので、体脂肪が乗っている状態でリフィードを行うのも一つの手です。しかし、体脂肪率が高い状態でのリフィードは、レプチン濃度の上昇による食欲抑制効果が乏しかったり、代謝の回復を上回る速度で体脂肪の蓄積が起こってしまうことが研究で分かっています。そのため、むやみに減量中リフィードを行ったとしても、一時的に体脂肪が余分についてしまい、リフィードデイが精神的なストレスは解消するけど、体脂肪を蓄積してしまう日になってしまいます。だからこそ、リフィードを取り入れるタイミングを考えて、例えば体脂肪率 14% 以下のタイミングで2週に1回取り入れる、体脂肪率が 10% 以下で1週間に 1,2 回取り入れるという適度なタイミングでリフィードを行うことを推奨します。また、具体的なリフィード1回あたりの炭水化物摂取量は、体重 1kg あたり 10g の炭水化物摂取が推奨されています。もし女子肪体重から計算したい人は、女子肪体重 1kg あたり 13g という計算式もあります。また、リフィード中の脂肪の摂取は体脂肪蓄積の原因になってしまうので、脂質摂取量を体重 1kg あたり 0.5g から1g 以内に制限する必要があります。さらに、リフィード中のタンパク質に関しては、体重 1kg あたり 1.6g から 2.2g のタンパク質を摂取することが推奨されています。ちなみに、好きなものを好きなだけ食べるチートデイはリフィードとは違い、厳密なカロリー管理から解放されるので、精神的に完全な休養を取ることができます。実際、このチートデイはリフィードよりも脳内の化学物質であるドーパミンの増加など、いくつかの精神的メリットが多いことが分かっています。しかし、減量を加速させるという点において、チートデイは余分な脂質も入ってくるので、リフィードデイよりも
も一時的には体脂肪の増加が起こってしまう恐れがあります。この通りリフィードデーにもチートデーにもそれぞれ長所短所があるので、無駄な体脂肪をつけずに精神的メリットと代謝の回復効果をバランスよく得たいという場合はリフィードを選択し、一時的に多少体脂肪が増える恐れはあるが、精神的な休息と代謝の回復効果を最大限得たいのであればチートデイを取り入れるというように両方を使い分けることが有効でしょう。次にやってはいけない減量法5つ目として、体重計を使ってボディメイクをしなければ失敗するという話をします。あなたはどのくらいの頻度で体重計に乗っていますか？実はこちらのシステマティックレビュー研究、つまりエビデンスレベルの高い研究によると、体脂肪計を減量と併用して使用することで減量の成功率や体脂肪減少のペースが向上したと報告されています。またこちらの研究においても、毎日体重を測定することで1日あたりの摂取カロリーを自分の意思でコントロールすることができ、なおかつ日々の活動レベルも向上したと報告されています。このような理由で毎日体重計に乗ることで減量がスムーズになるのです。つまり毎日体重計に乗る習慣を身につけるだけで体重への意識が高まり、摂取カロリーをコントロールしやすくなります。さらに日々の活動レベル、つまり消費カロリーもアップするため、減量や増量が効率的に進む可能性があります。またさらに減量後のリバウンドも体重計は防ぐことができるんです。実際15キロの大幅な減量に成功し、1年間リバウンドしなかった男女と1年以内にリバウンドしてしまった男女約3000人を対象としたこちらの研究にもある通り、減量後に体重計に乗ることをやめてしまった場合、減量後の体重増加が著しく加速してしまうことが分かりました。つまり減量終了後も普段から毎日体重計に乗ることで大幅な体脂肪の増加を防ぐことができ、体脂肪をなるべくつけずに筋肉だけをつけることが実現しやすくなります。このように体重計に毎日乗ると減量増量問わず効率的に進められるようになります。ぜひ参考にしてください。ちなみに今回の動画の内容を実践できるようにナチュラルが絶対にやってはいけないダイエット法5パターンについてまとめた PDF を作成しました。無料で配布しているので公式 LINE に登録していただいてダイエットというキーワードを打ってください。 PDF を受け取ることができます。この PDF の配布は期間限定なので、消えてしまう前に今のうち登録しておいてください。ちなみに公式 LINE は動画の概要欄から登録できます。そして現在ありがたいことに1万8000人以上の方が登録してくれている私の公式 LINE では、今から3ヶ月後もしくは半年以内には理想の体を手に入れて本気でなりたい自分を実現したい、これを達成するために必要な知識の配信とボディメイクを継続できてやりきれる環境を用意しています。効率が悪い、時間がない、継続できないと悩んでいて、短期間であなたの求める理想の体を手に入れてなりたい自分を実現したいのであれば、ぜひ下の動画の概要欄から登録しておいてください。さらに今なら有料級教材、効率的に全身をバランスよく鍛える最強7種目の完全ガイド、ボディメイクに役立つサプリメントガイドの2点の無料プレゼント、その他にも LINE 登録者限定無料講義動画4本、厳選した60本以上の動画の中からあなたに合ったハイクオリティ動画、スクール生の実績、これら5つの特典を手に入れたい方は今のうちに下の動画の概要欄から登録しておいてください。そして他にもこのチャンネルでは短期間で理想の体を手に入れる貴重なボディメイク法をできるだけ分かりやすく配信しています。なのでそういった配信を見逃したくない人は今のうちにチャンネル登録とその隣にあるベルマークのタップをよろしくお願いします。ということで今回も最後まで見てくださりありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。